お主に助けられてから随分と遠くまで来たな。陣は重くて引きずって歩いたよ。男にしなきゃ村に戻れなかったくらい。全てはお主のおかげだ、ユナ。あんたは死ぬなよ。これまで辛いことばかり。大事な人も亡くした。お願いだ。だがハーンを止めねば。もういいよ。一緒に船を見つけて静かな地に逃げよう。戦は侍どもに任せりゃいい。それは本心か。いいや、俺が死んでも戦い続けてくれ。あんたってやつはひどい男だね。そろそろ休む？まだだ。今はあと少し共にいてくれ。いよいよだ。この時を逃せば二度とハーンを撃てなくなる。ケンジ、ヒアリの手はずはいかに？いつでも矢の雨を降らせられますよ。よし、ユナの合図で放つがよい。猛虎は束になってヒアリを奪いに来るだろう。我らはそこを叩く。火薬も弓兵も定められた場にある。さあ参ろう。酒井、皆の者、ブーンを。いざ。ジン、志村様はいないね。じきに大風が来る。我らも始めるぞ。あいつの矢は放てるな。今だ。猛虎が来るぞ。すべてなで切りにしろ。後ろを取られるな。誰一人通しちゃダメだ。これぞ戦い、進め。うまくいったね。猛虎は陣を整えておる。その隙は与えません。ノリオが丘の上の兵を率いておる。ならば落ち合い加勢しましょう。この地で型をつけましょう。今日をハーンの命日にします。志村殿のご加勢は待ちません。
私たちはダイモンを攻める。猛虎の気をそらすから、その隙に忍び込め。死にに行くつもりか。ここまで来たんだ、今さら引くつもりはないよ。おのおの方こそ誠の勇士、また生きて会おう。兵の相手は任せな。みんな声を出さんか。猛虎にかける情けはないぞ。戦え、酒井様に続くのだ。クロードに続け。黒だらけだ。己も志村もくだらなかったからな。和平にも応じず、己は戦を選んだ。ではその報いは本土の民に受けてもらう。この対馬からは出さんぞ。島の民の無念思い知れ。敵討ちとは、敵討ちとはわらべのような朝。我はここで死す定めにあらず。この程度か。
次が来る。やれ、この名はついえぬとこしえ。いや、そうさせんぞ。忘れ物。ターンは死んだが、その残党は隠れておる。奴らを追いやらねば誠の平和は戻らん。モーコが去ったらどうなるんだ。また生きていくだけだ。もう先のことも想像できないし、自分が誰かもわからなくなった。お主は誠の勇士で誠の友だ。野党だけどね。それは過去だ。明日の己はお主が決めろ。そろそろ立つぞ。おじ上が探しに来る。いや、来ないよ。戦の後に使いが来たんだ。和睦の申し出か。あんたに会いたいとさ。赤い葉が落ちるしんとした湖のそばで。大巫女、よく稽古をつけてもらった地だ。ついてこうか。唯一の家族だ。一人で会わねば。
そうだね。タカを思うとまだ胸が痛む。髪についた煙の匂い、小さく笑う顔、酔いつぶれた姿さえ懐かしい。あいつは私の全てだった。だけども一人きりだ。そうではない、俺がおる。クロードは島のみんなのもんだろ。おじ上はまだか。船着き場で待とう。おじ上、来ないかと疑った。お話があります。力を合わせれば猛虎の残党を打ち払い、島を取り戻せましょう。お前の務めではない。酒井家は武士の身分を失った。この日をもってお前は武士ではない。民のためこの身を尽くしました。悔いはありません。新たな武家が本土から使わされる。領地や屋敷も失われよう。故郷に別れを告げても、ついてまいれ。変わらず地頭を務めるのですか。さよう。本土の武士を鍛える任を授かったからな。よかった。猛虎は日の本全土を奪うまで諦めません。奴らとの戦にこの生涯を費やすつもりだ。この務めはお前と果たしたかった。父と子として。それより御妻をめとって家族を作られては。今さら何を申す。ぬかるみにはまったようだ。そこもと手を貸そう。そんな滅相もございません。遠慮いたすな。一人では動かせんぞ。ありがとうございます。見た目より泥が深くて。大きい荷だな。行き先は城郭へ。クロード様の勢がいるので。勢がおるのか。ご存じない。近々大風を味方に海を渡り、原国を焼き尽くすそうです。それは大層な話だ。この荷は全て食べ物です。せめてと思って。まずは泥から出さねばな。
このご恩は忘れません。上学までの道のりは長い。ぬかるみに気をつけよ。猛虎にもな。そうします。あやつの話を信じてはなりません。今はよせ、ついてこい。税などおりません。日ごとにお前の大義に民が集まっておる。将軍様は案じておいでだ。このわしもな。それは無用の思案かと。新しい武家が来たら民は神戸を垂れるのだろうか。九郎殿の名のもと背を向けるのでは。さようなことはさせません。言って聞かせます。お前が手本を見せたのだ。わしに背いたことで民は主を裏切ることを学んでしまった。お前もいつの日か背を刺されるとは思わんのか。さあ馬を降りろ。ここからは歩く。御意のままに。我が一族の墓所。坂井家の先祖七代がここに眠っておる。お前の母もな。父上も。手を合わせてやらんとな。寂しくなります。そうだな。お前は謀反人になった。私を切れと。クロードは罪人だ。武士に逆らうよう民をそそのかし。己を守るためです。毒でか。もうこの手に渡ったのだぞ。あのままでは民を犬死にさせていました。誉れを捨てたな。誉れが何だとおっしゃる。残念だ。志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。新たな子を迎える。この首を土産に。その首は我が戒めだ。これで最後になるな。いい日和だ。受け取れ。最後の言葉をここに記すがよい。承知しました。
我が君と。分かるる縁と知ればこそ。今日を限りに消え果つるとは。父も母も見ておるぞ。はい、叔父上。鍛えてやる。酒井家でも古今無類の武者へとな。お前は我が子同然だ。どうする？やります。叔父上、お許しください。傷つけられた仮面は二度と戻らぬ。私を斬れば傷は増す一方。ご下地に背くわけにはいかぬ。私の過ちを正すおつもりか。お前に恨みはない。これはわしへの戒めだ。誉れをなくしても我が父だけは消えません。これから先罪人として追われることになるぞ。承知の上。
連綿と続く一族の家紋、俺の代で絶やすわけにはいかん。雅子殿は一族も思い出も失った。あの方が生きている限り俺も生きねば。この家紋を見て育ってきたのだがな。叔父上、お達者でしょうか。ユリが母上のために植えた花だ。幾とせも世話をしてくれていたのだな。もうこの次は本土の武士、追われる身となろうとはな。いつか吹き方を習う約束だ。これで互いの無事を確かめられる。あなたの息子になることをずっと夢に見ていた。ユナの小刀、刃は錆びている。壊れておらぬのが不思議だ。ここに酒井仁を弓取り石川貞信の弟子と認める。これで晴れて弟子入りだ。いつの間に作ったのだろうな。ユナには借りができた。返せぬほど大きな借りが。軍馬と弓と太刀があれば生きていけると思った。鍵縄ができるまで錯誤を繰り返したようだ。よく励んでくれたのであろう。ありがたい。甘い匂いがするが、太刀にも勝る武器だ。最後まで忠義を尽くしてくれたな。ジン、いい隠れ家だね。あんたに合ってる。受け入れねばな。今や酒井家は滅び、俺は罪人となった。志村様のこと聞いた。追っ手が来るかな。叔父上ではないが、誰かに追われることになろう。とにかく生きててよかったよ。藩を殺して蒙古軍には趙がいなくなった。これで本土は安心だ。だが兵は残っておる。島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。戦は終わってないんだね。忘れないで。あんたが対馬を守れ。忘れるわけがない。そうだね。これからは二手に分かれようか。蒙古を退けるのも手早く済むだろうからな。また会おう。それまで達者で。ああ、達者でな。最後を遂げたい。その名を語り継ぎましょう。武器武者、佐時王佐、我が父。息子よ、浄土で待っておるぞ。はい。
一族の墓所で拾ったもの、枯れてもなお美しい。この家紋を見て育ってきたのだがな、雅子殿は一族も思い出も失った。あの方が生きている限り俺も生きねば。軍馬と弓と太刀があれば生きていけると思った。鍵縄ができるまで錯誤を繰り返したようだ。よく励んでくれたのであろう。ありがたい。叔父上、いつか会いましょう。お前が生きておればな、酒を飲みながら語りたかった。ジン、いい隠れ家だね。あんたに合ってる。受け入れねばな。今や坂井家は滅び、俺は罪人となった。志村様のこと聞いた。辛かったろ。いや、なすべきをしたまで。とにかく生きててよかったよ。ハンを殺して蒙古軍には趙がいなくなった。これで本土は安心だ。だが兵は残っておる。島から出られぬ以上土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。戦は終わってないんだね。忘れないで。あんたが対馬を守れ。忘れるわけがない。そうだね。これからは二手に分かれようか。蒙古を退けるのも手早く済むだろうからな。また会おう。それまで達者で。ああ、達者でな。